フィギュアスケートの全日本選手権、長野、ビッグハットの上位者が共演するエキシビション、オールジャパンメダリストオンアイス2020が28日、同会場で行われた。大トリを飾ったのは、やはりこの男。男子シングルで5年ぶり5度目の優勝を飾った、逸話2連覇の羽生結弦、26=ANA だ。そのプログラム、春よ、恋は、松任谷由実の名曲。美しいピアノの旋律に乗って、唯一無二のスケーティングで観客を感動の渦に巻き込んだ。この曲への思いは、ひとしおだった。2020年、新型コロナウイルス禍で先が見えない中、羽生は、どん底まで落ちきった。自分がやっていくことがすごく無駄に思える時期がすごくあったという。そんな中、浮上のきっかけを与えてくれたのが同曲だった。優勝後のインタビューでは、春よ、恋と、ロシアより愛を込めてのプログラムを両方やった時に、やっぱりスケート好きだなって思ったんですよ。スケートじゃないと、自分は感情を出せないなってと明かしていた。奮い立たせてくれた曲に乗って、万感の思いで演じ切ったハブ。スタンディングオベーションの観客から拍手は鳴り止まなかった。キス&クライのインタビューでは同曲への思いをこう語った。いつもより明るく、たくさん滑らせていただいているプログラムですし、何よりも、この時期にぴったりというか、この世の中に一番伝えたいメッセージだったので、本当に少しでも心が温かくなる演技がしたかった。様々なことが起こった2020年、リンクを後にする際、お決まりの、ありがとうございました。の絶叫は封印した。王者は最後まで世の中への気遣いを忘れることはなかった。